V ドラッグでお買い物の皆さん、おはようございます。またバローショッピングセンターでお買い物の皆さん、おはようございます。幸福実現棟でございます。今日はこの場所をお借りしまして、幸福実現棟の外交政策を中心にお伝えしてまいりたいと、このように思います。どうぞよろしくお願いいたします。今朝のテレビ報道を見ておりますと、やはり外交問題におきましては、中国問題を中心にようやくといいますか、報道されるようになってまいりました。幸福実現党は立党以来、国防政策を訴えてまいりましたので、少し歯がゆい思いでもってテレビを見ておりましたが、ここ最近になってようやく中国の脅威というものを放送するようになったということでございます。南シナ海におきまして皆さんがご存知のように7つのサンゴ礁を中国が勝手に埋め立てて軍事基地化するということが起こっております。そしてアメリカの艦船がようやく近くを航行するというニュースが流れてまいりました。実は海上自衛隊もアメリカと共同でこの海域に艦船を送るということが決定しております。この際、中国が南シナ海の周辺は実は中国領だというような主張をしているわけでございますが、日本の艦船に攻撃したらアメリカに攻撃したと同じことだということで見なされます。アメリカに攻撃したとしても、これは日本と一緒に行動を共にしておりますので、攻撃をしたと同じことだというように見なされます。これが集団的自衛権の本質だということでございます。憲法9条の前提には、信頼のおける国や諸国民が日本の周りを取り巻いていて安全であるから9条が機能しているというような前提文がございます。しかし中国の主張していること、これは国際法上何の根拠もないことを言っているわけでございます。なんと明の時代の一時期にこの海域を治めていたことがあるから、ここは中国領なんだというようなことを言っているわけでございます。その理屈から言えば、元の時代、チンギス・ハンが他国を攻め入った場合、そのことを考えますと、実はトルコの周辺まで中国領だというようなことも言うことができるわけでございます。全く現在の法律に合っていないむちゃくちゃな論理でもって侵略していく、実効支配していく、このようなことが行われております。アメリカがようやく世界の警察としての役割を果たすためなのかどうかは分かりませんが、海域に艦船を派遣して航海の自由があるんだよというようなことをアピールしてきたということでございますが、本来であれば埋め立てが始まったと同時に海域に艦船を派遣し、国際法上合わないことはやめるべきだというようなことを訴えるべきでした。しかし埋められた軍事基地は
元には戻らないと思うんです。ここが大事なことで、外交問題は一度将棋でいうところの歩が進んでしまったら、それが元に戻ることはなかなかできない、このような現実がございます。今、尖閣諸島では、尖閣諸島は中国の国内法ではもう中国のものだともう決まってるんです。そのことを皆さんご存知でしょうか。そして中国の領空、これは中国の空ということで、これも中国の国内法で勝手に決められてしまっております。そして今何が起こっているか、アメリカの公船が尖閣沖に入ってくる、領海侵犯してくる。そして無線ではここは中国領だから正常な任務をしているだけだと、日本の艦船の方が出て行きなさいと、このように言うわけでございます。今警察権でもって海上保安庁が必死で中国の公船を押しとどめておりますが、本来であれば南シナ海で行ったように日本の海上自衛隊とアメリカ海軍が合同で軍事訓練を行ってもいいわけでございます。これは日本の政府も言っておりますが、疑う余地のない日本の海域です。ですからそういうことをやってもいいんです。しかしそういうことはやりません。日本の政府はやらないんです。そして中国の艦船が来て、ここは中国領だから日本の漁船は出てきなさいと、そのようなことを言われ、日本の漁船は余さえ中国の公船に追いかけられることも発生しているようです。幸福実現党はもう少し世界標準の考え方でもって日本の国土、領海領空を守ってまいりたい、このように考えるわけでございます。安倍首相は非常によく歴代首相と比べて頑張っておられると思います。しかしその頑張りというものは先の大戦で今お話ししましたところの南シナ海、ここのシーレーンを守るために戦った英霊の方たちと比べたら随分とおとなしい活動をされているんじゃないかと危惧するわけでございます。このことが幸福実現党の思う外交政策としてお伝えしたいことでございます。今日はこの場をお借りしまして幸福実現党の外交政策を中心にお伝えさせていただきました。ご清聴ありがとうございました。これにて凱旋活動を終わりたいと思います。ありがとうございました。失礼いたします。ありがとうございました。